お前すいませんマジか。ごめんなさい。そりゃくしゃみだってするでしょ仕失礼。方があるでしょうよ。くしゃみはね、出るけど我慢しないのが一番気持ちいいんだから。気持ちいいかは聞いてない今。う。いや仕方があるでしょうよって全話を然今のしてくしゃみ嫌いじゃない気持ちよかったこっちまで。いいんですけど。見ました V スポのライブ。何ですか？まずいですよあれと同一人物は。落差があんなキラキラしといて。あんなもんですよ。まあ